アクション。なんか鼻がムズムズする。アクション。蜷川先生のオーデコロンのせいね。噂通り強烈ね。アクション。立ち入り禁止？どうして？アクション。びっくりするで。ごめんなさい。なんか気配がしたけど大丈夫でござるか？バクション。ちょっといい加減